おはようございます、坂本です。2日目始まりました。朝ごはん買いに出てきたんですけど、ホテルの近くに大きな公園があるということで、ちょっと朝の散歩しに来ました。まだちょっと台湾の道、道路歩くのがちょっと怖いので、公園の中散歩できるのはすごくありがたいです。で、天気はというと、こんな感じで、いつ雨が降ってもおかしくないっていう感じのお天気でした。で、ちょっとよく見てくださいね。お散歩してたら頭の上からカサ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 っていう音がしてきて、ずっと眺めてたんですけど、下に降りてきてくれて、よーく見るとちょっと見づらいかもしれないんですけど、リスが降りてきました。私、野生のリス見るのが初めてで、かなりテンションが上がりました。で、ここの公園が228、和平公園って言うんですけど、この敷地内に有名な228事件の記念館があることから名付けられたそうです。ゆっくりお散歩もできたので、朝ごはんを買ってホテルに戻りたいと思います。ホテルに戻る途中にあったサンドイッチ屋さんに入ることにしました。もう学生さんの列がもうすごくて、初めてちょっと中国語で食べ物をオーダーするっていう場面だったんですけど、もう列を乱さぬようにと思って、かなり緊張してオーダーしました。で、手元にはメニューがなかったので、もう指差しに逃げることもできないじゃないですか。もうなので、一生懸命お店の方に食べたいものを伝えてみました。もう最悪自分がね、食べるものなので、違うものが出てきてもいいかなと本当覚悟しました。まだ中身はわからないですけど、中国語の先生にサンドイッチ買えたよって LINE したいくらい嬉しかったです。無事に食べたいものオーダーできてました。本当に良かったです。これから30日間いろんな場面で中国語を話す機会があると思うんですけど、間違えることを恐れずどんどん話していきたいと思います。本当に良かったです。もうね、ワクワクして食べてるんですけど、これ皆さんに見てくださいって言ってます。ハムと卵のホットサンド頼みました。で、今日の予定をちょっと説明したいと思います。私が今いる台北駅の近くは、左下の青い丸のあたりなんですけども、今日の目的地は右上にあるジーロンという町です。ジーロンは港町としてね、有名な場所の一つでもあります。で、だいたい台北からこのジーロンまで約30キロくらいしか離れていないので、すごくアクセスしやすい場所なんですね。で、私は今日ここを台湾鉄道で移動する予定なんですけども、普通列車でも多分40分くらい、1時間もかからずに移動できちゃう距離になるので、朝ごはん食べた後にすぐにね、ジーロンに向かってもいいし、もしくはちょっと北の方にあるダンシュイっていう町だったりとか、あとはベイトウウェンチュエン、温泉ですよね、で有名な観光地寄ってからジーロンに向かうのもいいかなと、ちょっといろいろ考えたんですけども、台北もジーロンも今日一日中雨ということもあり、そして移動のね、一日目ということもあり、ちょっといろいろ考えた結果、今日はあれこれ詰め込みすぎずに、直接ジーロンに向かうことにしました。台湾一周のスタート、そしてゴールの場所はここ台北駅に決めました。で、雨がね、降りそうだったので、もう早速移動することにしました。ちょうど駅構内に入ったら0分だったのか、すごく賑やかな音楽がかかってましたよ。で、ここでね、床にいろんな国の言葉が書かれていたので、多分笑顔とかそういった意味だと思うんですけど、日本語を探してみました。
で日本語のスマイルは清掃中でした。綺麗にしてもらってましたよ。ジーロンに出発する前にヨーヨーカーにチャージすることにしました。このヨーヨーカーは3年前に台北にね、一人で旅行に来た時に買ったもので、使えるか不安だったんですけど、残額の20元を見て、あ、いけそうだなということでチャージすることにしました。まあ、チャージの容量とかはもう本当に日本のスイカとかピタカとかの IC カードと同じで、 IC カードをかざして金額を入れるだけなのでとても便利です。で、私は中国語でチャレンジしたんですけど、日本語や英語でも選んでチャージすることができるので全然問題ないかと思います。このヨーヨーカーは先ほども言ったようにスイカとか同様に電車とか乗るときも使えるし、あとはコンビニとか普通に決済としても使えるので本当に便利なので、ぜひ台湾に旅行に来られる方はぜひヨーヨーカーを買ってチャージして使ってください。本当に便利です。で、私は今回30日間、ちょっと長いね滞在ということもあったので、一気に2000元、だいたい9000円くらいかな、今のレートで言うと。それくらい一気にチャージをしちゃいました。もうね、落とさないように気をつけたいと思います。それでは早速ジーロンに向けて出発したいと思います。ヨーヨーカー使えるでしょうか。はい、置く場所間違ってました。はい、でもね、無事に入れましたよ。で、この台湾のエスカレーター事情なんですけど、私左に立ってたんですけど、右側が正解みたいです。実は私この旅でこの台北にめちゃくちゃお世話になるんですけども、まず時間は正確だし、あと車内は綺麗だし、普通列車にもお手洗いついてるし、で、あと多分 MRT やバスと違って車内での飲食が OK みたいなんですね。なのでお水、結構台湾の暑かったりしたので、お水飲めたのがすごくありがたかったです。私いろんな国の電車に乗ったことはないのであれなんですけど、このタイティに乗ってるとちょっと日本と似てるなって雰囲気とか思いながら乗ってました。はい、ジロン行き着きました。やっぱりですね、台北よりも雨強く降ってますね。いや、なんか電車の中でもうすうす気づいてはいたんですけど、やっぱりすごい雨降ってます。ちょっと雨宿りして待ってたんですけど、よりひどくなったのでドミトリーに荷物置かせてもらいに行きたいと思います。こちらが今日のドミトリーになります。で、ちょっとどういう風に過ごすか改めて考えようと思ってマークまで来ました。で、今日の計画なんですけど、今私がいるのが青い丸で書いているジーロンのジーロン館、海洋广场っていう、まあ、海洋広場って言われている、まあ、ちょうど駅前のところに、まあ、宿もあって、私もちょうどこの辺りにいるんですけど、このピンクで書かれている辺りが結構その海が見える公園だったりとか自然が楽しめる場所っていうことでいろいろあったんですけど、まあ、今日あいにくの雨っていうこともあり、そして私がですね、気圧で結構頭痛するんですよ。で、ドンピシャで頭痛がね、と症状があったので、ちょっと遠出はせずにこの青い丸の周辺、まあ、今いるあたりで、まあ、ちょっとお散歩したりとかで、今地図には見えてないんですけど、近くに宮古イエスっていう夜市があるので夜はそこに行く予定でいます。
なので今日も、まあ、ゆったりとジーロの街を楽しむかなという感じになります。あとどうしてもちょっと行きたい場所があるので、それはちょっと明日にかけたいと思います。またね、その場所は明日紹介したいと思います。台湾ではこういった屋根がある歩道があちこちにあるので、雨よけにもなるし、日差しもよけれるし、これ本当に最高でした。ただバイクがね、普通に歩道に入ってくることがよくあるんですよ。なのでバイクを来るのも気をつけなきゃいけないし、あと建物ごとにこういった段差、今見えたかな、見えましたかね、段差があるところが結構多いので、足元もきちんと確認しながら歩かなきゃいけない。そして目の前に屋台とか出てることとかもあるので、本当に歩道を歩くときは細心の注意を払って歩いてくださいね。ちょっとそういう昼ご飯を食べに来ました。なんかインスタで結構載ってるティンティンシンというお店に来ました。で、私が頼んだのはシャーレンファンというエビをね、揚げたもの、なんか天ぷら天丼かみたいなものを頼みました。で、めちゃくちゃ混んでたので、動画はここでおしまいです。食べたらすぐ帰ります。でも行くところもねないので、もうドリンクスタンドでドリンクを買ってドミトリーでちょっと待たせてもらうことにしました。ドミトリーの共有スペースからさっきちょっと話したハイヤンクワンちゃんが見えてました。ただやっぱり雨の日なのではっきりとはね見えませんでした。ただここのドミトリーのオーナーさん、ラオバンがすごくいい方で、晴れの日のジロ見てねってガイドブックを渡してくださったりとか、そこにたくさん本があったんですけど、本読んでいたらこれでも飲んでゆっくりしてってコーヒーを入れてくださったりとかして、本当に素敵な時間を過ごすことができました。ドミトリーでゆっくり休めたので、夜ご飯を食べにイエスに行きたいと思います。ドミトリーからね5分もかかんなかったですよ。すごい近かったです。で、ここのイエスはなんか黄色い提灯が有名みたいで、私が着いた頃はまだ時間がね早かったせいか電気はついてませんでした。で、あちこちからまだついてないっていう声が聞こえてきたんで、まあ、これを見に来た方も結構いらっしゃるんじゃないかなと思います。ちょっと歩くとミアオがありました。ここは日本でいう神社みたいなところです。で、少しまた歩いているとですね、すごい行列のできているお店があったので、夜ご飯はここにしました。ここからは超スローモーションでお届けします。というのも全然動画撮れなかったんですよ。店内が10席あるかないかくらいで、私もどうにか1人だったので入れたんですけど、もうねぎゅうぎゅうで食べました。で、メニューはこの大麺炒かって呼ばれる、多分ニンニク醤油でシンプルに味付けしたような焼きそばみたいなものと、この左側にあるのがイカのスープ、スミレではないんですけど、このイカのスープの2つがメニューにあって、2つ頼んだんですけど、これがめちゃくちゃ美味しかったです。もしかしたら私が台湾にいる間に一番うわ美味しいって思ったのはこれかもしれない。もう間違いなくベスト3に入るくらい美味しかったです。で、観光客っていうよりなんか仕事帰りの人がテイクアウトしてホワイダイして帰る
人たくさんいたので、多分有名なお店なのかなと思っていただきました。とっても美味しかったです。お腹がいっぱいになったのでドミトリーに戻りたいと思います。本当に美味しかったです。はい、ドミトリーに帰ってきてちょっともうゆっくりして動画撮らなかったので、早速今日のまとめに入りたいと思います。今日は台湾滞在2日目、そして台湾一周は1日目ですね、ということで台北から基隆までやってきました。まあいにくの雨ということだったんですけども、ドミトリーの近くお散歩したりとか、あとは早速ね台湾グルメを楽しめたりとか、自分なりに楽しめたんじゃないかなと思います。で、明日は早速また別の町に向けて出発する予定なんですけども、あまり今日ちょっとジーロンの町回れなかったので、ちょっと一箇所行きたいところがあるので、そこに寄ってから次の町に出発したいと思います。ぜひ次の町どこに行くか予想しながら楽しみにしていただけると嬉しいです。それでは皆さん、おやすみなさい。